マノッチです。よろしくお願いします。ペナント横浜編ペナント横浜編やっていきましょう。今日から交流戦ですね。頑張っていきましょう。まあ、今日先発予定が松本くんなんですけど、ルーキーの、覚醒しました。はい。んで、覚醒前の能力と比べたいんですけど、わかんないんですよね。あのストレートの球威とかが上がってるっぽくて、で1試合登板させて、はい、3回に3分の2しか投げれなかったっぽいですけど、まあ、スタミナがないんですけどね、まあ、ちょっと今日 スタメン、先発で行ってみたいと思います。で山崎選手が、怪我して、今2軍に落としてます。コメント読んでいきます。マノチさん、大事なプレーボール言ってませんね。昨日それか、負けた原因。今日しっかりよ。6回裏、松山選手の打席でマノチ軽く松山って呼び捨てしてて、草したつもりなかったな。多分松山って言ってないかな。どっちにしろか、ごめんなさい。いつも普通に見てるけど YouTube の編集ってほんと大変そう。マノチが YouTube 始めた頃編集時間かかった？かかりましたね。パソコンのパワーがそもそも違うから、うん、あのエンコードといってパソコン任せの作業があるんだけど、当時のパソコンで、あ、今のパソコンで10分で終わるエンコードだったら、当時のパソコンだと、7、8時間かかってたんで、うん、まあ、全然違いますね。やっぱパソコンのパワーはめちゃくちゃ大事ですね。タイラー・オースティンなので、ファンからは頭文字取って TA と呼ばれてます。そうなんだ。オースティン選手とかオースティンとかそういう感じじゃなくて TA って言うんだ。俺も今日 TA って言う。俺も今日呼ぶ。雨上がり消したい解散、蛍原さん決めたんでね。それでも1年半くらい悩んでいたので、どうこういうのは違うんじゃないですかね。昨日生放送見てましたよ。俺見ましたけども、ちょっと感動というかしちゃったな。あのフジモン、多分俺の世代って藤原とか雨上がりとか、まあ、呼び捨てにするのもあれだな、雨上がり消したいさんとか藤原さんが、若手の時めっちゃめちゃ見てたと思うんですよね。もう青春なんだよね、あそこら辺の芸人さんって。だからなんかフジモンの涙はちょっとグッときちゃったね。よし、やっていきますか。はい、頑張りましょう。交流戦優勝しましょうよ。じゃあ今日 TA4 番でいくか。森くん出したいですね。はい、うん、まあこんな感じでいいかな。はい、こんな感じで、はい、はい、はい、まあ今日に関して真野くんがいますので、何か活躍してもらいましょう。今確か真野くん防御率10点台とかじゃないかな。結構ひどい目にあってる。横浜 DeNA ベイスターズ対オリックスバファローズの1回戦です。あ、ボタン連打しちゃった。まあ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 、いや、スタミナさえ持ってくれればいいんですけどね。バッター目線で相手ピッチャーの立ち上がり、どこに注目。プレイボール。そうですね。引っ張った。高く上がった。伸びていく。どうだ。どうだ。いや大丈夫。覚醒してるからね。なんたって覚醒してるからね。入ります。さあ、先制のランナーを得点圏に背負います。すいません。まあ、彼の場合は右打ちもあるやと。流しました。これはどうだ。今のはね、俺がね、まあまあ余計なことしたね。ちょっとこのまま行きましょうか。頑張れ。おっと、抑えられないぞ。ここはこれ以上離されないように。いきなり使うわ。もう1点まだやってもいい。そこはもうしょうがないでしょ。三塁ランナーしゃない。守備で来てますから。空振り。ここはランナーを変えさせません。タイミングをうまく外されてしまいました。ただここはちょっと指示出してあげるわ。形でアウトが取れましたね。ボール先行。さあこの場面でバッターボックスには5番の、いやーマジ足引っ張んな俺な。ライト方向を流しました。うん、まあもうその三塁ランナーもしゃない。バファローズ、ご覧いただきましょう。ここで犠牲フライ、得点を。ここでしっかり抑える。いやほんと余計なことしかしねえな。さあどうだ。
まあちょっと次黙っときますか。さあベイスターズ、得点圏にランナーを背負った場面です、はい、まだ序盤とはいえこれ以上失点しないように進めていきたい。いやー厳しいな、ちょっと待てよ、なんか今ねここ敬遠しても打たれる気するんだよね。いやー敬遠すべきだったのかな。いきなり4点か、ずっしりくるね。いやこれ5回持たねえぞ、初勝利を。うおちょい待ってよ、待って待って待って。ベイスターズとしてはまだまだ諦めてないと思うんでね、ここはこれ以上点はやれませんね。はい、打ちました、高いバウンド、やっと終わったや。しかしこの回バファローズ、まあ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 点取ってこいや。さあバッターは神里、まあまだね、うちが0点なの攻撃1回もしないんだから当たり前のわけで、さあその変化点取っていきましょう。ワンアウトです。バッターは注目のルーキー、まあここら辺でね1点2点取っていけばもうちょこちょこ点取って追いついて頑張っていきましょうよ。いやピッチャーだな、2回ぐらいしか持たないな。いいよ、せめて2イニングは投げさせたいですよね。いいね、いいね、いいね、いいね。そうそうそう、ね、LR と十字キーでホームランパフォーマンスらしいんですよね。前もやったつもりではいたんだけど、おしっぱかな、いつも連打してたんだよ。ちょっと今おしっぱにしたわ。主砲の一振り、ご覧いただきましょう。いいぞ TA、 俺を無視した。そういえば宮崎選手か、あの調子が今いいらしくてしばらく維持してくれそうといういわゆるノリノリ状態みたいな状況に入ってます。2回持ってくれればもうそれでいいわ。いいね、いやなんか今の三振見るとな、もうちょっと投げさせたいんだけどな、スタミナがきついが。前の打席いい当たりを飛ばしてましたよね、ここはなんかもう DH もないし、もう打順回ってきた時点でパッと変えるのがありかな。先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。いやー気持ちいいけどね、見ててね。3アウトチェンジ、ご覧いただきましょう。最後は三振を奪いました。この回バファローズ3人で攻撃を、打順回ってきたら代打出します。2回の裏追いかけるベイスターズの攻撃、6番バッター宮崎。ベイスターズ変化球、いやーできればねスロースターターに入っている森、発動中に、まずは先頭バッターを三振に、スロースターター発動中、スロースターター中に、スロー中に、最後はピッチャーのエンジンかかる前にどうにかしたいけどね。打っちゃっていいよ、ナバーチ代打出します。篠野くん、今日これがプロ入り初打席となる篠野、はい、さあここはなんとか意地を見せておきたいところ、この期待に応えたいですよね。そうですよね、ここはぜひ決めて、いいんじゃない、打ち上げました、うん、どんまい、弾き返した打球は左中間へ、ランナー出ましたがベイスターズ、あれ今プロ入り初打席って言ったよね、昨日出なかったっけ、動画の中で出てない、気のせい、スタミナ D ぐらいある選手、いやーゼフショーカー今怖いな、今点取られたくないな。桜井くんなんとか2イニングいけねえかな、頑張って。5番杉本、先ほどの打席で犠牲フライを放っています。いいですよ、気持ちいいですよ、頑張れ。打ちました、いやあれですね、次のイニングあたりでちょっと1点ぐらい取りたいですね。そうすればもう本当分かんなくなるから、いやしゃあない、もう打たれんな、しゃあない、もう打たれる。さあ一塁に追加点のランナーを許しています。盗塁警戒、バッターボックスには若月、そして塁上にはすいません、ここは盗塁もありえますね本当にごめんなさい、足引っ張ることしかできません。ここは抑えたい、よし、もう1イニングいけるべ、ちょっと行ってくれ、ごめん頼む、頑張って、
ランナー出ましたがバファローズ打ちましょう。 DeNA ベイスターズ打順よく打てれば走ります。バッターは神里、先ほども出す2球目打ちました。惜しいね。このはどうかヒットと、さあ2球目は何か打ちました。これはどうだ。うん、どうまい、しょうがない、頑張れ。なんとか TA の前にランナー出ようぜ。打ちました、高いバウンド、ピッチャーゴロ、しゃない。反撃したいベイスターズでしたが、ここは打たせて取れ。はい、回は4回の表、オリックスバファローズ打順よく、ここ投げ切ってくれればだいぶ助かる。西野が打ちました。うわー、足早いね。さあ一塁には追加点のランナー、打たせて取れ。まあバントの上手い選手ですし、ここはバントでいいと思いますね。はい、さあここはファーストランナー、何もうまくいかないですね。成功、ここで盗塁を許してしまいました。点はやれないんですよ。これでアウトを増やさずにチャンス打ちました、流しました。これは上位打線きつすぎね。ここで、あー、これ外野フライも嫌だな。初球打ち、普通にヒットが、いやー、厳しい。待って、2日連続でこういうのはきついぜ。もうちょっと踏ん張りたい、踏ん張ってほしい。いい当たり、これはどうだ。待って、ノーアウトだよ。ピッチャーの、いや、怪我される方が嫌だ。うわー、満塁で杉本くんは嫌すぎる。頼むわ、マノ君頼むわ。防御率7点だ。ボックスには杉本が入ります。さあなおもピンチが続き、満塁の場面、打った、オッケー、ワンアウト、は三振、有利。ここは中間守備ですね。ゲッツァマノ君よくやった、マノ君よくやった、マジかっけ、輝いてる。赤星さん、この辺りで打線、いや全然わかんない、まだまだまだ4点わかんない、わかんない。そうですね、そろそろ点が欲しいところなんで。打ちました、高い打球右中間へ。まあバッターボックス外、困るのは山岡くんっていういいピッチャーだというところですよね。そこがちょっときついけども、教えられた感じでしたよね。バッチ、どうはやり返さないといけませんよね。そうですね、ちょっと指示出す、長打、今の乗りに乗ってるらしいから彼は。2球目打ちました、落ちろ落ちろ落ちろ、よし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 、間に合い、あー無理か、まあ今のは知らないですね、難しいですね。森君ファイト、さあ6球目は何か、うまい。マノ君次のイニング投げてもらって、代打で変えましょう。5回の表、7番から始まるバファローズの攻撃。いや、マノ君かっこいいよ、さっきすごかったよ。今日は打ちました、いいですよ、かなりいいですよ、打ちました、素晴らしいですよ、本当に素晴らしいです。打順が回って先発の山岡がバッターボックスに入ります。今日はヒットを打たれてます、流しました、これはどうか、打つね。打順は1番に返ります、バッター抑えてくれ。いや、先ほどはしぶといな、引っ張った、これはどうだ。さあそして打席には福田が入っています。三振、さあ頼む、追加点は許したくないところ、頼む、打たれたらマジやばい。カウント、アウトコース打ちました、よしよしよし、お疲れさん、見ていけ、光さん塁でよ。追いかけるベイスターズの攻撃、打順は8番伊藤、先ほどのヒットはナイスバッティング、バットに当たりません、三振、ワンアウトです。代打、待て、意外と見とるかと、見てー、遊びに入りてー、ホーム突入も持ってるもなんか知らんけど、ごめん、行っていい行っていい、これはちょっと行きたいな、これは行きたいな、これ行かなきゃダメだ。頑張れ、いや、バットフするフラネ、いや、まあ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 、いい、しょうがない。最後は低めに決められ見逃し三振です。いやー、4点なんか遠いな。ただ山岡くんが球数以上にスタミナ減ってる気がするんだよね。チェンジ、ご覧
いただきましょう。多分最後までは持たないと思うんだ。いや、さすがに交代でしょ。オリックスバファローズ打順よくこの回はクリーンアップから始まります。ピッチャー持ちますこれ。バッターボックスに入ります。先ほどの打席でタイムリーヒットを放っています。いや、勝負強かったですよね。ベイスターズ頑張ってください。次が3球目。ピッチャー持つかな。痛烈、オーケー。打席には5番バッター。いや、もうあれだもんね、出てくるピッチャー1人2イニング計算でいかなきゃいけなくなってるのがしんどいわ。ワンアウトランナーありません。大丈夫。打ちました。うわー、よかった。4点ぐらいどうにかなるから大丈夫だから。一回もうどっかはまっちゃえば4点すぐ。オッケー。オッケー。オッケー。積極。ヒット16本も打ってるぞ。追いかけるベイスターズの攻撃。バッターボックス。ルイデロ。先ほどの打席はセカンドゴロ。引っ張った。うまい。ルイデロ。先ほどの打席はここらでやっぱり1点は取っときたいね。何でもいいから。まずは先頭バッターを引っ張った。これはどうか。打順は4番オースティン。ぶちかましてほしいな一発。今日はホームランを放っています。2アウトになっています。打ちました。あと3イニングか。ゲームは7回の表です。7番から始まるバファローズの攻撃。頑張れ。バッターは足立。先ほど打ちました。盗塁はないと思う。点差を離されたくない場面ですが、ノーアウトで追加点のランナーを背負います。いやー、待ってよ、山岡君なんだ、バントか。あ、代打お胸君。はい、ここで声を。胸君本当にもうダメだ、全然うまくいかない。打順はトップに帰って西野。まあベイスターズとしては点差もあって厳しい状況ではありますけど、雑に打ちました。痛烈。これはどうだ。マッチで投手陣崩壊してんじゃん。2番福田。いや、もうこうなるともう本当俺次の試合見越していかないとだよ。打ちました。これはどうか。なんなら抑えれんの。バッターは3番吉田。先ほどの打席はショートライナーに倒れています。何なら抑えれんだよ。捉えた鋭い打球でしたよね。マノ君もう一回出てくんねえかな。マノ君もう一回出てくんねえか。抑えられる気しねえんだわ。何ならユニフォーム番長に渡して番長投げさせちゃっていいぞ。マジもうどうしようもないぞ。バッターは5番杉本。先ほどの打席は怪我だけしないで乗り越えて、よし。ここは空振りで三振を取ります。頑張れ、気合だ。打ちました。根性論だもん。よし、 OK。 さあミート。まずルイディオ。ピッチャー変わってる。全然ここでも話は変わってくるから。先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。ちょ、うちのチーム打率知らんけど不可能じゃない。全然ここから7点は。先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。ワンアウトランナーなしです。いやー、もうなんかいろいろうまくやってるもんな向こうな。セーフティーバント。先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。前の、なんとなく可能性模索してやっていこう。感じでしたよね。ここは狙い球を絞っていった方が。バントしました。どうまい。この回ベイスターズ三者。どうすればいいですか。8回の表7番から始まるバファローズの三上選手。足立がバッターボックスに入ります。いやー、めちゃめちゃピッチャー使ってるぜ。まあ今のところ怪我人が出てないのはまあ唯一の救いだけど。これはセカンド。よし、バッターボックスは8番若月。いやー、今日はちょっと初回からきつかったもんな。センターへヒットを放っています。ワンアウトランナーなし。点の取り合いになるかなと思ったけどさ、向こうしかヒット打たねえんだよな。インサイド落ちました。オッケー。さあどうだ。頑張れ。インサイド落ちました。これはどうか。おい、向こう何本ヒット打った。もう22、23いってるだろきっと。次が5球目。インサイド落ちました。これはどうだ。打順は3番吉田。日本記録って何本ヒット打たれてるの。はい、今日はタイミングが合ってますよね。そうですね。痛烈。これはどうか。ひどいね。さあバッターは山田。そのまま打席に入ります。
どうでしょう、代打でもいいと。アウトコース打ちました。しかしこの回20点を追加しています。おい、うち3本ってなんだよ、なんでこうなる。ちょっと光さん代打、ちょっと音沢が空気変えてくれ。先ほども出せバッターボックス、なんとかしてくれ。ちょっとヒット1本出ればなんかまた変わるかもしれないから、空気変えろ。きっかけを作りたい、そんな場面ですね。打ちました。次はピッチャーの打順ですが、8回から5番の三上がそのまま打席に入ります。ちょっと点差がついちゃってるんでね、ピッチャー使うの。今ぶっちゃけ今あんまり良くないこと一つ思ってるて、30本ぐらい打たれねえかなって思っちゃってる俺もいる。ここで代打を起用してきました。そうですね、まあ、マジ日本記録って何本なの。しっかり得点につなげる仕事をして、全然知らんけど40ぐらいありそうだね。落ちる、落ちない、はい、あと1イニングか。ストライク先行。いやもう平田選手しかないでしょ。打順は5番杉本、はい、頑張れ。先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。前の打席は高めのボール、割と間野くんしかまともなのがいなかったな。打順は6番中川、いやまだ分からない。先ほどの打席はショートゴロに倒れています。高めのボール打ちました。ライトが下がっていく、頭上ぐんぐん、ここで一発を浴びてしまいました。バッターは7番足立。いや西さん、素晴らしいホームランが飛び出しました。いや本当にいいバッティングしましたよね。そうですね、この勢いで続けることができるか。いやもうこんなん絶対スコア選手出せないからね。もう出すなら最初から出してくべきだった。センターへヒットを放っています。よし、していきましたが三振。もうこのままボタン連打で抑えろ。頑張れ。初球打ち、OK、これはどうか。バッターは守備交代から、もうここまで来たら間野くんスラッともう一回出ても分かんねえって多分。2アウトになっています。打ちました、いい当たりだ。これ30本目ですか。ちょっと調べたいな、日本記録何本なのか。変化球打っていった。30本、はい、ミート、いけ。歴史に残るような奇跡の大逆転を期待したいところですよね。いやもちろんそう。ライト方向投げました。もうういい当たりしてんだけどな。打席には3番バッター佐野、はい、どう。先ほどの打席はライトフライに倒れています。落ちるんじゃない。さあどうだ。じゃあここで、ここが勝負だを使い、ここでちょっとホームランを目指したいですからね。一本ぶちかましてほしいですね。これが初球、あっとデッドボールだ。乱闘するべ、乱闘。ゲームでもストレスたまるやつだぞ、乱闘するべ。ファーストゴロに倒れています。デッドボールのランナーが出ています。頑張れ。打ちました。これで3アウト。ここが勝負だをさ、デッドボールでかわしいだ。ちょっと待って、あの被安打日本記録でいいのかな、調べんの。ちょっと調べますよ。1試合最多安打というものがありました。2003年の7月27日ダイエーが、32という記録を出しますね。半端なんだよな、30だもん。うちのやるよ。うちの3やる、なんかないか、そうやるってシステムないか。そうしたら33だって日本記録なんだよ。いや多分これでいいと思うんですよね。まあ俺はその自分目線だから被安打で見てたけど、要は最多安打でしょ1試合の。まあそれでも第3位ですね。ちなみにこの時は大栄は26点取ってます。いやーこんなやられ方するんだったら日本記録でよかったよ俺マジで。いやちょっと2試合連続でひどいですね。真剣にやってたつもりなんだけどね。まあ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 こういう日もあるってレベルではないけどな今日はな。はい、もうちょっとで日本記録でした。終わりましょう。終わり、バイバイ。